しゅんです。グッドボタン押してね。はい、じゃあ今日はいちご飴でしょ。知っちゃってんのね。いちご飴に挑戦してもらいたいと思います。はい、お願いしまみんす。ないちご好きでしと、ょ。はい、お、うどん。オはレンジ。い、はい、はい、じゃあチャレンジしてもらいたいと思います。最初、じゃあまずこのフルーツを洗うところから洗いまはい、スタートします。じゃあはい、早速洗いましょう。ちょっと旬だけ残っといて。いちごのヘタをはい。取ってってください。これ2個危ないから危ないから。ちょっとは切っちゃいましたね。はい、はい。じゃあ OK、準備 OK ですか？フルーツを刺していきたいと思います。はい。じゃじゃーん。おお、すごいね。ミックスジュース全部刺してかな。できました。はい、できました。わーい、すごいね、これ。ないです。最高だね。もうすごいね、これ。でもこの量こんなには食べれないと思う。嘘でしょ？そんなに作ったのに？これがね食べる。早速次の工程に行きたいと思います。飴かけますよ、飴。はレッツゴー。めっちゃはい、緊張お鍋に 180g の砂糖と水 135ml を入れます。じゃあこれね。入れました。水 180？ 180、い混や135。はい、入れました。そしたらじゃあ混ぜますかお湯じゃないですか？混ぜます。混ぜますか。はい、混ぜてください。なんか混ぜるのありますか？ある。混ぜるの一つかないから喧嘩になってからことやる。交代ね。はい？これは？なってきた。ブクブクなってきた？うん、なってきた。なんかね。おいだけ押して。見だけですね。聞いたことある。ママ、おいだけ押していい？聞いたことある匂い。何？聞いたことなんか飲んだことはある。飲んだことある。いい感じになってきました。ははい。グツグツだね、ことちゃん。やけどしないように。やけどしないように、じゃあいろんなとこに。移動したやはいはい、手冷やしてきて。ことちゃん大丈夫？早く手冷やして早くことちゃんいいから手冷やしてきて。はい。完成しました。どうですか？やけどした人がいっぱいいたけど。誰がやけどしたんですか？ことちゃんとどこ暑かったの？しゅんくんです。しゅんくんもやけどしたんですね。ことちゃんが熱いっつったやらっぱ砂糖ってすごいね。で、完成品は？ニコがことのとこにややっぱはい、じゃあ早速どんな味か食べてみてください。美味し皮そう。なのかな、嫌な。皮が甘くて美味しいんだよ。はい。せーの。めっちゃカリカリや。うん。この一番上だとめっちゃうまいこれ。そう。普通のみかん。また見てね。バイバイ。ことです。ニコです。チャンネル登録よろしく。